まくるとかで、ただその外国人からいきなりそんなもん来たとしても相手にならんってなるので、すいません。相手にしないっていう感じになってしまうので、なので、オープンソースのプロジェクトとかに参加して、そこでそれなりに実績を上げるとかの方が早いんじゃないかなと思いますけど、汗はかいているけど、体が冷えているという状態になって、今、くしゃみをしています。